イタチの活躍により忍び連合軍を苦しめた江戸天聖は解除された。近日の戒めから解き放たれ、記者たちの魂が次々に昇天していく。だが陰さえ知っていれば死者側から江戸天聖を解除できるという性質を逆手に取り、マダラだけがこの世にとどまり続けていた。一方トビは大現実無限つくよみを実行するため十尾を復活させようとしていた。十尾が完全復活するとき、それはこの世の終わりを意味する。トビの目論みを防ぐためナルトはカカシ、マイトガイと共に猛攻を仕掛けるのだった。世界にはもはや希望も未来も名のある英雄もいらないのだよ。俺には父ちゃんがいた、母ちゃんがいた、エロ仙人がいた。ガキは英雄に憧れるもんだ。俺はどの先代も超える火影になる。それが俺の夢だ、バカ野郎。ついにここまで。無限つくよみの術を踏む。すなわちこの世界の終わりだ。待って、すぐに無限の夢へ連れて行ってやる。俺たちは眠くなったら眠る、そんで好きなだけ夢を見る。てめえの手借りて眠るなんてまっぴらごめんなんだよ。やはり強いな、カカシ。どうする？奴の時空間忍術は俺のそれと似ている。まだ家庭の域はない。違うぞ、俺のカムイは同じものかもしれない。何だと？もし家庭の通り二つが同じ術なら、それを作り出す根も同じだとすれば。早く読めんな。大事なディオラ。準備よし。追ってこい。早く読むんだ。大事なディオラだ。そろそろ終わらせる。準備 OK だ。早く読むんだ。ぶっ飛ばす。追ってこい。ぶっ飛ばす。追ってこい。そうだ。ナルト、カカシ、ガイたちの連携攻撃によりトビの仮面を破壊することに成功する。てめえは誰だ！仮面が外れ、トビの素顔が明らかになった時、カカシは激しく動揺する。本当にオビトなのか？生きていたならなぜ今まで。
俺が生きていたかどうかなんてのはどうでもいいことだ。しかしそうだな、なぜかとあえて問うなら、お前がリンを見殺しにしたからだろうな。トビの正体はかつて死んだはずのカカシの友、ウチハオビとその人であった。
仮面が外れ素顔があらわになったオビト。そこへ木陰たちを完膚なきまでに制圧したマダラが合流し、ついに第四次忍界大戦を引き起こした二人の忍びが揃う。オビトはカンナビ教の戦いで瀕死に陥った時、マダラに命を救われた過去があった。その後忍びとしての復帰を目指し長く苦しいリハビリを続けたが、思い人の野原凛の死を目撃したことで全てに絶望。幻の世界に救いを求め、マダラの企てた月の目計画に共鳴したのだ。この時より宇治葉マダラとして暗躍を始める。そして今から16年前、オビトはこのアガグレの里を壊滅させるため、人中力だったナルトの母クシナからキュービを解き放った。しかしそこに四代目ホカゲの波風ミナトが駆けつけるのだった。お前は何者だ、なぜ木の葉を狙う。俺のことを聞いてどうなる。お前らはもう間もなく終わるというのに。すでに希望などお前らにはない。今キュービを操るほどの力を持ち、そして木の葉に出入りできる忍び、それに当てはまる人物は俺の知る限りで一人しかいない。まさかあなたが宇治葉マダラだというのか。さあどうだろうな。お前は何もかも遅すぎる。どういうことだ。わかる必要はない。どうせ何も知らぬままお前は散るのだからな。今なら、なぜ木の葉を狙う。言うなら気まぐれである。計画でもあり、戦争のためでもあり、平和のためでもある。なせんがない。命を懸け木の葉を守る、それがホカゲの使命だ。後はオビトからキュービを引き離すことに成功する。契約封印。これでキュービはお前のものではなくなった。さすが四代目ホカゲ。この俺に手傷をくれ、キュービを引き離すとはな。だがいずれ物事は俺の思うがままに流れることとなる。オビトは港の手腕を褒めたたえながらも、自分はこの世の全てを滑るものであると嘘吹き、この葉隠れの里を後にした。だがその胸の内には凛を失ったことによる虚無があった。もはやこの世界はどうでもいい。それこそはオビトを突き動かす行動原理であった。